今日休み。部屋ばっかりですね。応募作品総数506編の中から厳正な審査が行われ、準入選1作、佳作4作品が選ばれました。では表彰状の贈呈です。賞状準入選、加藤和恵部門、平成12年度上期第59回手塚賞に応募されたあなたの作品僕とウサギは、審査委員会の厳正な選考の結果、準入選に決定しました。ここに賞状と賞金を送り表彰します。平成12年6月19日株式会社シミュレーション、よろしくお願いします。
選考の結果、佳作に決定しました。ここに表彰と賞金を贈り表彰します。伊藤教訓です。選考の結果、佳作に決定しました。ここに賞状と賞金を贈り表彰します。伊藤教訓です。ありがとうございます。賞状佳作二席天井平成12年の上期第52回赤塚賞に応募されたあなたの作品24時間ドリームは審査委員会の厳正な選考の結果佳作に決定しました。ここに賞状と賞金を贈り表彰します。伊藤教訓です。どうもありがとうございます。賞状佳作草壁達也の平成12年度上期第52回赤塚賞に応募されたあなたの作品ボバは審査委員会の厳正な選考の結果佳作に決定しました。ここに賞状と賞金を贈り表彰します。伊藤教訓です。どうもありがとうございます。ストーリー漫画の新人の、まあ、登竜門であるのは間違いはないんですけど、子供漫画のための、新人のストーリー漫画のための、登竜門であるっていうのが、来ました。でその中で終生変わらぬテーマとして、生命の尊厳、命の大切さというのを、テーマとして漫画を描き続けてきました。が、手塚治虫が書いてきたテーマと反するもの、そういうものを選んだのは僕は手塚賞にふさわしい賞じゃないと僕は今考えてます。ともかく子供のために書くということを、漫画好きでよく読むだとしたらこう一度漫画を読まないっていうことをした方がいいかもしれないですね。なんかその漫画っていうスタイルで漫画を描いてるような気がしてならないですよ。だからいつも新人の人たちはパリッとした格好して、なんでこう天才作家の人たちはこうみすぼらしいのかといつもここに残るため思うんですけど、そんなことはどうでもいいんですけど、昨日夜、NHK の、トップランナーっていう番組を聞きながら、仕事をしてたんですけど、井上先生、スラムダンクの井上雄彦先生が、出ておられて、話しておられたんですけど、初めてジャンプと関わりを持った時のことで、血霊賞かなんかに僕ちょっとびっくりしたんですけども、何でしょう、嬉しい、嬉しい、嬉しいです、どうもすみません。僕とかは受賞した時はもう本当ことごとく男で、もう過去こんなにたくさんいたことってなかったんじゃないかなと思うんですけれども、続きまして、前回みたいにちょっとネタを仕込んでくる予定だったんですけど、何も仕込んでないんで普通に挨拶させていただきます。すいません。今回は、順次と編集者の話が出ましたんで、私もちょっと編集者に関する思い出なんと話そうかなと思います。私この賞をですね、以前いただいて、この世界に入ってきたわけなんですけども、そもそもどうしてこのジャンプを選んだのかというのはですね、
寺澤武一先生のコブラというあの一番後書きに手塚先生が少年ジャンプのこの後どうしろっていうんだってなりましたけどね。まあとりあえず受賞者の皆様おめでとうございます今日はですね、受賞者の方だけじゃなくてですね、よかったこれ寝起きでですね、人になんか打たれたような、ね、夢を見た後にですねなんか漫画を読んだような気がしてですね、なんかもう妙なテンションでちょっと読んでしまって、ペンネームのゴーギャンっていうのだけでもう笑ってしまったりとかなんかあんまりこう今回受賞されました皆様おめでとうございます。それと今回審査に当たられた皆さん、大黒さん、ね、 ずっと前からこの手塚賞と赤塚賞を審査してきたわけなんだけど、その時にね、作品ね、これは つまんないよ、これダメだよとか、そういう切り方をしていたんですよね。でね、逆にね、忘れていたみたいな感じがするんですよ。で、今回大勢受賞されて、で、これからね、僕たち審査する側として、なんていうのかな、多少ね、力量不足であっても、この人はなんとかなるよっていうね、そういう、見方を して、審査していきたいと思うんです。で、今回もね、皆さんの中には、もしかしたらダメなやついるかもしれない。でも、大丈夫。さっき言ったよ。もうちゃんと担当がついてる。ね、その編集の、頭の悪い編集もいるんだよ、中にはね。そういうのにくっつくと、ダサくばっかりできるからね。編集担当がくっついていたの。だから、自分の力をね、なんていうの、作家だってそうなんだよ。小説家も、何でも担当のね、すごいのがね、いればね、掘り起こしてくれる、眠ってる才能を。手塚賞を準入選に選んでいただいて本当にありがとうございました。何言おうか全然考えてなかったんですけど、本当その自分の理想としている姿みたいなのがあって、いずれそういうのに近づこうと日々邁進していきたいと思います。この度は本当にありがとうございました。ご覧いただきました素晴らしいところをお集まりいただきました。誠にありがとうございます。先ほども出ましたけども、本当に梅雨の合間とも申しますか、久々の晴れ間、爽やかな日で、その日に受賞式ができることを大変嬉しく存じます。まず12名の受賞者の皆様、おめでとうございました。今日が漫画家の誕生というよりは、漫画家の卵の誕生日の日だと僕は思います。でも、優勢欄も選んでいただいたと私とは思っております。先ほど話がいっぱい出てますけれども、もうすでに担当者が皆さんにつきます。そして、その中で一緒に頑張っていくというふうになると思うんですけれども、皆さんは内側から卵の殻を破っていただきたい。編集者は、担当の編集者は、外側からそれを卵を温めて、そして
外敵から守っていきます。お約束します。そしてある日突然、本当に一生懸命、審査してたくさん、可能性ある作家さんがいました。審査員の先生方、本当に一生懸命審査してくださってます。先ほどから話されている担当編集を通して、審査員の先生方の選評をぜひ読んでみてください。本当に、丹念に選評をご気になってくださってます。でこの後直接お話しする機会がありますので、ぜひ自分の作品についていろいろ話しかけて意見を聞いてみてください。必ず参考になると思います。編集者については、作家さんと二人三脚で、作家さんがいいネームを書いてくれれば編集者も育つと思いますので、毎回ぜひひさむきなネームをお待ちしております。よろしくお願いいたします。はい、じゃあ全部で4枚取りますので、びっくりいきましょうね。はい、はい、行きます。